して私だけまた報われないの。買いの出せない密度萌え、ああしてこうして赤いとまだ繋いでいたいの。それでも帰ってこないの。押して惹かれても仕方のないものを流れてく自然の摂理、足で押して手に入れて確かめ合いたいの。夢見てた僕のビデオテープに